ービス終了したゲームにまた手を振って遊ぶ実況派始まるよ。さてさて、こいつだ。前回のおさらいですが、グランツーリスモスポーツは中古で格安で売られているため、新しく手に取ってオフラインモードで遊ぶ人も多いでしょう。だがしかし、そのオフラインモードにこそ穴があるのだ。順当に進めていけばノスタルジックイベントに突き当たる。しかし勝つためには20億のマシンはほぼ必須であり、ファミチャレを買えなくなった今、限度額までお金を貯めなければならないという、クリオオブザイヤーを受賞できる能力を持っているのだが、800万のゴルディに組んでも出場できるので、なんとかこいつでクリアできないのかというのが前回のおさらいでございます。ショートカットが強力なスパとモンサは勝てました。でもショートカットが使えないコースならばどうでしょうか。いよいよ今回から不要度合いが飛躍的にアップするってわけね。本編に行く前に少し余談を。 GT あるあるですが、シリーズによって挙動が違います。よってある程度修行は必要かなと思いましたので、ハミルトンと遊んでいきたいと思います。モーニングアップにちょうどいいチャレンジですからね。さあ行きましょうか。まず第1コーナーなんですけど、甘いなぁ、ほんとに甘い。ハミルトンは第1コーナーのツッコミが甘いので、第1コーナーだけでこれだけ積まれます。続いてフェイクスコーナーのテクニック、ここもハミルトンはツッコミが甘いので、ほらどうした、その程度かよ。甘いぜ。ここはネオクラデイヤというほど走りまくるね。誰か、ここの立ち上がりによでコンマ1くらい稼げましたね。そこから立ち上がって左を切り返し、反則ホールドで向きを変えて、アクセル音はこっちのが速い。立ち上がりでハミルトンに若干ですが勝つことができます。もうこのままゴーストを追い越すんじゃねえ。ヒダーマンだよ。GTスポーツは少しはやるじゃないか。でもね、最終コーナーのツッコミはどうかしら。残し必死の挙動を生かしてインベタツッコミ重視。一枚不利にしたの先方。しかしこれ立ち上がりのスピードがどうか。No way. 中1秒切れないとか。なんだよこの人。というわけで、今回チャレンジしていくのは、グッドウッドモーターサーキット。ここは、昔ながらのサーキットなのでコース幅が狭く、唯一の勝負どころになりそうな最終試験はもちろんショートカット対策がされているため、無理やり突破することは不可能でしょう。そして、このイベントで強敵になるのは、特にこの2台、フェラーリの方に関しては、序盤から上位にいると、同じフェラーリ同士でも、結構難易度が跳ね上がります。そんなんゴルディーニじゃ無理ゲーやんけ、と思われた諸君。甘いんだよ。これはゲームだからね。ゲーム特有の方法を使うビートチャレンジの時のことを覚えているでしょうか。厳選して強いマシンを減らしたり、下位グループの位置調整をすることによってなんとか勝利をもぎ取れたチャレンジでした。で、ここでも同じことができないかなと思ったら、強敵フェラーリの台数を1台かつ、私の目の前に配置することに成功。問題はキトジャガーが多いことなんですが、とりあえず今回は老将台目指して頑張りましょう。私有を決する時がやってまいりました。ゴルディーニ君の底力を見せてやろうではありませんか。ってことでスタートです。目の前にフェラーリが見えているので、とりあえず最初の目標は、あいつの前に出ること。というだけなら簡単。コーナーでは若干追いつくものの、ストレートでは圧倒的に速度が違う。パワー不足を、どんな風にして補うんでありましょうか。もちろん、そこら辺もちゃんと考えているのでご安心。最初のストレートでパワーの劣るアッタン君は撃沈。フェラーリにあっさり抜かされてしまいます。あいつも一応10億円する高級車ではあるのですが、さすがに倍の値段には勝てなかったか。まあこっちからすれば250倍なんすけど、さっき言ったことを実行するには当然それなりのペースが求められます。ハミルトンチャレンジでウォーミングアップは済ませたので、最初のうちは全力でコースを攻略するのに、バックストレートでアッタンに追いつきました。ストレートのパワーは互角といったところですが、ブレーキングなら負けねえ。サイドバイサイド頑張れ。ブレーキングよし。さすがに AI にコーナーで負けませんよ。最終試験は風とお友達になりましょう。コース幅ギリギリに立ち上がって、大体で見ればいい感じではあるんですが、フェラーリはまた順位を上げて13番手に目の前に映っているのに、やっぱりアクセル全開の区間が続くと立ち打ちできない。やるじゃねえか。どうだ少し。俺の仕掛けたトラックはもう閉じまってるんだ。バックストレート手前でとりあえず1台パス。これで14番手に浮上って、皆さんご注目。これ大渋滞大渋滞。おい、こういうプレーやれてんだよ。大渋滞によりフェラーリはアクセルを踏めずに失速。こちらとの距離がぐいぐい詰まるので、勝負どころはこの最終コーナー。そこだー。悪いね。かなり強引ではありましたが、こうするしか前に出ることはできない。ババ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 バ。ああもうめちゃくちゃだよ。古い車なので一度バランスを崩すと立て直しにくい。さてフェラーリの前に出たはいいものの、ここからは相手のペースが速くなり、さっきのようにブロックしてくれませんし、 AI 補正やなんやですぐ追いついてきます。7周走り切るまでブロックできるでしょう。なんだこいつのパワーは。うん、やっぱ追いつかれますよね。でもブレーキタックルをしたのかあいつだ。これはまずい。さっきの仕返しでぶつけてきやがった。まずいぜ。ここで前に出られたらもう勝ち目はない。やっぱフェラーリを抑えるのは無理なのか。
なにざまあ泣いて無防止特有のガバガバ AI により相手はアンダーを出して失速。6周目に突入してペースの違いがはっきりと見えてきました。予想通りジャガーはやっぱり独走状態に。あれに追いつくのはちょっと無理そう。しかしながら前に見える3台こいつらを捉えることができればひとまずの目標である表彰台には上がれる。絶対に捉えてみせる。ああ肝心なところだ。あんたやってない。このアンダーによりまたもフェラーリに先行を許してしまう。こうした超ひとまずいっすよ。ジャガーも追いついてきてるし、ここはストップ勝負を仕掛けるしかないか。少し極悪ではあるけど、さっきぶつけてったお返しをさせていただく。仕掛けるのはこの試験、相手がアウカに膨らんだと。ちょっと待って、それはカメラで見てみましょう。あれですよね、世界的にですもんね。さあ、気持ちを切り替えて今度は決めてもらいたい。ミスを気にしない図太さも必要であります。さっきはミスによってチャンスを失ってしまいました。しかし逆に言えばある程度コツをつかむことができました。特に中盤にかけてフェラーリとの駆け引きが重要ですね。序盤の流れは同じなので最初の勝負は2周目のバックストレートと話している間にアストン君はもうフェラーリに抜かれそう。頑張れ、待ってやれる。ダメみたいですね。バックストレートでアストンと出会うのでスリップを多少いただきながら、サイドバイサイド、あっさりと決めた。パワーが違うのよ。パワーが視線を超え2周目に突入していきます。ペースはまずまずといったところでしょう。当然フェラーリは快調に逃げておりますけど、さっきとラインナップは変わっていないのでおそらくバックストレートで勝負ができるでしょう。さっきと同様ここで1台パスするのは同じけど、問題はここからなんだよな。キャッシュは同じでも同じ動きをするとは限らない。このままフェラーリを抑えてくれるといいんですが。何？フェラーリが渋滞に引っかかった。よろけよこれ。よけ。危ない危ない。ここを乗り越えたのはいいものの、フェラーリは渋滞を乗り越えて先を走っている。このままでは先にブロックしてくれる AI はいないため、息まで上がって独走状態に入るのは時間の問題。一応 2000cc がブロックしてくれてますが、あれもどこまでもか割とブロックしててきた。やるじゃないか。だがパワーの差はご覧の通り、 2000cc のブロックもここまで。でもサイドバイサイドのバトルをずっとしてたので高速コーナーでアクセルが踏めず、フェラーリは割と失速。このチャンスを逃す。これすぎだろ、そんなんじゃバグ。あーっとここでリタイア。やっぱいいやつだったよ。とはいえどフェラーリの前に出られるかは怪しい。追いついてるけどバックストレートじゃ勝ち目はないし、ブレーキング勝負で突っ込めるほどの距離感です。ババババじゃねえか俺たちのフェラーリ。チャンスを手繰り寄せていきます。もう無理かと思いましたが、なんか知らんけど見つけてくれたんでよし。息は未だにコブラ君ですが、もうすでにジャガーが射程圏内といったところ。このメンツだと息は不可能ですが、さっきの感じだと3には取れそうですし、このまま前のマシンも捉えに行きますよ。4周目のバックストレート手前で1台パス。これで7番手に浮上です。相変わらずフェラーリはベタベタにくっついたまま、一度でも前に行かせてしまったらチャンスはないので、後ろには最新の注意を払います。そして6周目、ようやく前の集団に追いついてまいりました。ストレートで勝ち目はないので、ここで何台かの前に出ておきたいところです。前へ出たいですね。出たいですね。これ勝負に出た。これで前に出られそうだ。いや邪魔だ。しかしこれ立ち上がりのスピードはどうか。やはりパワー的な振りは否定できません。コーナーは遅いくせにストレートだけは早いじゃねえかよ。そうと決まればこっちにも策はある。安全なところなんてねえんだぜ。ひとまずストレートでは勝ち目がないので、仕掛けるなら最終試験ショートカットはできませんが、それは相手も同じってことは進路は一つしかないってことだよな。ブレーキングで一気に距離を詰めながら試験までにこの距離感ならいける。うわーうわーっタックルしたのかあいつだ。おめでえ強くてばー。よし、あとは前のデート目を片付けるだけ。第1コーナーを越えればもうこの距離感。スリップを使って加速して、次の右高速コーナーで円を取ってやればギッツ上がり。これで目標の3番手を取ることができました。でもジャガー2台はちょっと早すぎて捉えきれず、さすがに8秒の差はもう少し待機しないとダメそうってことでゴール。なるほど。トロフィーをもらうことはとりあえず可能ですが、1位になるにはもっと厳選しないとダメかもわからんね。これは休日を潰す覚悟でやらないとダメそうですね。いかがどうでしたか。今回はひとまず録画データ分を処理したかったので短い動画でしたが、動画を上げてみました。1位を取るためにはもうちょっと研究が必要そうなので、もうしばらくお時間を。ってことで今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。